はい、皆さんこんにちは、ワンダリグルビーズです。では今回はパワープロ2020栄冠内納金プレー続きをやっていきたいと思います。練習は投手は球速アップのみ、野手はパワーアップのみで甲子園の、ね、全国制覇を目指そうということで、夏の甲子園大会まで進んできました。初戦の相手はですね、総合戦力 A の強豪校なんですけども、これをね、突破していきたいと思っています。スターティングラインナップご紹介していきましょう。まず1番片柳くんパワー100、2番栗原くんパワー100、ちなみに魔物をね発動してくれる可能性があります。3番キャッチャー吉岡くんパワー日持ちパワー100、4番天才小島パワー100、5番木村盗塁 A パワー100、6番天聖プロ内川パワーがねもうすぐ100になります。で内川も打ち気なので魔物をね発動してくれる可能性があります。7番飯島くんもうすぐパワーが S です。そして8番深津くんももうすぐパワーが S というラインナップになっています。はい、ではここからですね、夏の甲子園大会予選1回戦、予選じゃない本戦ですね、プレーの方をしていきたいと思います。今回栗原くんが早速魔物を発動できる状態になっていますが、ハリキルボーイはね、この栗原くんなので、とても心強いですね。総合戦力 A って言いましたけど、ごめんなさい。総合戦力 B の高校でした。香川県大串高校で合ってるかな、読み方。3番、4番、5番はね、ホームランが打てる破壊力のある打線になっていそうです。で、早速先制をね、入れていただいている、入れていただいているって言い方も、なんかね、あれですけど、先制点取ってもらってるようで、片柳くんが多分ホームラン打ってくれてますね。2番栗原くんの時点ですでにね、1点入ってるっていうことは、1番の片柳のところでホームランが出てると思います。このね、納金プレーが終わったら、バントだけで甲子園を制覇するっていう企画もちょっとやってみたいなと思ってるんで、もうここをね、綺麗に突破していきたいなというふうに思っています。さあ、ワンアウトランナー二塁一塁のところですが、1点ビハインドなので、もうここで早々に魔物を1回使っちゃいましょう。まあ1回っていうか、魔物をね、普通に使っちゃいましょう。これで、ワンアウト満塁ですね。転がしでいきます。いや、ダイナミックに弾いたな。これで、ワンアウトランナー二塁一塁。なお、チャンスという局面ですね。さあ、持ち前の才能。打ってくればいい当たりだ。伸びた。伸びて。これは小島くんがホームラン、スリーランですね。これで魔物の効果が終わってしまうというのも、嬉しいようだ、ホームランでな、わーいっていうね、嬉しいようだ。ちょっとね、魔物終わっちゃうのかっていうのと、両方ありますけど、まずはね、まあ、この時点で7対2と、5点リードなので、このまま進めていっちゃいましょう。さあ、これでセカンドがさばいて、スリーアウト。1回戦突破です。魔物の力をね、使ってしまったなっていう、まあ、ある種の罪悪感に近い感情はありましたけど、決勝スリーランはね、小島くんが打ってくれましたからね、ホームランというところで魔物と関係ないところもありましたので、まあ、よしとさせていただきましょう。では、2回戦目に駒を進めていきます。では2回戦目の相手、ここが総合戦力 A でしたね。天童商業山形県代表です。5番塩田くん、ホームラン28本、打点61っていうね、高校通算成績。化け物だな。今回の張り切りボーイをね、小島くんにしました。悩んだのが、内川と悩んだんですけども、内川ね、当たりがあまり出ていないので、ここはね、小島くんにしてみたんですけど、もしかしたら、内川にして魔物発動にかけるっていう手もあったのかなという思いはありますね。まあ、ただ、ここは小島くんが先制ホームラン。はい。8回の裏なんですが、エラーが絡んで逆転を許しているというところで、ワンアウトランナー三塁一塁で、怖い4番5番を迎えるという場面ですね。ここはゲッツーで、しのいだ。ただ、ここで逆転を許しているので、まあ、なんとかね、再逆転というふうにしていければいいかなと
だこの住谷くんね、結構強いんですよね。まあ、そういう強いよっていうのを言い訳に、ここは魔物を使っているんですけども、魔物を使うね、ところはご容赦いただきたいなというふうに思います。一塁はアウト。まず魔物を使っているこの時点でなんとか同点には追いつきたいですよね。この外野のさ、トンネル、これ本当きついような、甲子園でやられると確実にランナー三塁まで進まれますよね。さあ9回の裏ですね。6対4と2点リードをしているところで、どうだ、フェンス直撃、2点差。いやー、ノーアウトだからね、まだアウトが取れていないというところでちょっとドキドキしちゃいますけども、まあ、まだリード2点あるっていうね、ところですので落ち着いていきましょう。これがやっぱり強豪校の強豪校たるゆえんなのかな。うーん、これも取れない。これで同点のランナーが一塁。強いね。ここは古川に任せましょう。これでゲッツー。ランナーがいなくなったことで少し気が楽になりましたね。ホームランが出ても同点。最後は打ち上げたフライを二塁、片柳。おお、落球。片柳硬くなったか。ここは深津が抑えてスリーアウト。まあ、これは魔物がなければ勝てなかった、あ、そういうゲームですね。では3回戦目ですね。北北海道名寄学園で合ってるかな。ここもね、3番小板橋くんなるものが打率4割超え、ホームラン28本。まあ、どんな能力してんだそんな選手はというので、ちょっと覗いてみましょう。小板橋くん、ミッドウェイ、パワービー、あー、弾道も3ありますね。ただこれでホームランあんだけ打てるのか。うちの小島見てくれ、うちの小島はこれだぞ。もっともっと小島くん打ってくれてもね、良さそうだなという感じはしますけどね。小島は才能開花させていきたいところですが、空振り三振。さあ5回の表ですね。ここまでノーヒットできてましたが、2点誰かがホームランかな、打って、返してくれていますね。ここは笹島が抑えられるかどうか、一つポイントになりそうなところだな。同点で終盤に行きたいですよね。スコアリングポジションにランナーいるんで、これは持ってかれたな。フェンス直撃のタイムリーツーベース。さあ6回の表、勝ち越し、逆転ですね、してくれてますね。また誰かが打ってくれたんだな。まあ、どこからでも長打が出る、そういう打線にはなっているので、まあ、ホームランが、ね、出てももちろん おかしくはないというか、まあ、ホームランが出ることを期待した打線になってますからね。ただここはまたピンチ。さあこれはいい当たりだ。飯島君の当たりは入った。ツーランホームラン。飯島君甲子園第1号、貴重な勝ち越しツーランホームランでしたね。ではここでピッチャーをもう少し引っ張りたいので、笹島君にね、できれば7回までは投げ切ってもらいたいかなと思います。そして怖い小板橋君、打率4割超え、ホームラン28本、打点69、4盗塁っていうね、まあ、本当に怪物級の成績を残している選手ですね。さあこれはどうだ、小島君の当たり入った。ツーランホームランですね。いや小島君もね、相手の小板橋君同等もしくはそれ以上の逸材ですからね。ではピッチャー変えていきます。今日相手のこれ荻原君って読むのかな。すごい当たってますね。3打数3安打、ホームラン1本。これはうまいプレーだ。バウンドがちょっとマウンドに当たってね、変化した感じがしましたけど、さすが天才小島、信頼感が抜群のものがありますね。まあ、打ってよし守ってよしっていうね、そういう選手に小島君は
なりましたからね、多分今までの歴代選手の中で一番強いと思います。前田智則も強かったし、中村も強かったんですけど、やっぱりね、まあ、打撃寄りに特化してしまってたんですけど、小島君に関しては打撃はもちろんなんですが、まあ、万能の、ね、強さかつ打撃がピカイチっていう、そういう選手に今はもう育ってきてくれてるかなと、まあ、天才はやっぱりすごいですね。この辺りはこれで3回戦目突破です。改めて天才小島の能力見てもらいましょう。ミートが A、 パワーが A、 まあ100、走力も A、 守備力も A ですからね。まあ、弾道がね、上がってきてないのは、まあ、しょうがないのかなと思うんですけど、パワー練習だけしているんでね、弾道練習を1回、2回挟めば、もうあっという間に上がると思うんですけどね。まあ、ここはただ、筋トレオンリー。パワーが100になったら、選手のね、実践に任せるっていう、まあ、脳筋プレイ、絞ってやってますんでね、まあ、我慢してというか、小島を信じていきましょう。じゃあ今日の張り切りボーイは内川くんにしましょう。内川はね、うまくすれば魔物を発動してくれる可能性がある選手なので、まあ、他に小島とかね、まあ、強い選手が張り切りボーイになってたら悩むところなんですけど、ここは内川にかけましょう。どうだ内川、ラッキーボーイ、ラッキーボーイか。総合戦力 B、 長野県松本高校がいてですね、1点ビハインドです。まずはね、同点早い回に逆転しておきたいかなというふうに思います。さあピンチになってます。5回の裏2対0とリードを許している場面ですね。球数が80球超えてますので、1回励ますを入れておきましょう。ノーアウトランナー2塁という場面ですが、ここは1点ももう上げたくないところで、これは持ってかれたかな。ツーランホームラン。さあ、ワンアウトランナー二塁一塁、内川ですね。ここは、まあ、一点ずつ返していければいいかな、というところですかね。これは切れていく。このピッチャー結構打ちづらそうにしてるんだよね、みんなね。さあ、いよいよちょっと危ない感じになってきてますね。8回の表。一点返したものの一点取られて、点差4対5と。ああ。点差4点差というところですが、ここでツーランホームラン打ってくれています。で、内川。内川のところでちょっと代打を出しましょう。松枝くん。この中で言うと松枝くんが打ち気なので、魔物を、まあ、放つ可能性がありと。牧山くんはクールですよね。あとは山添くんもね、一応打ち気持ってるので、この二人がね、一つキーになってくるかなと思います。そうか、それでスキップされたのか。内川じゃなくなったからスキップされたんだな。では9回の表最終回ですね。ここは牧山くんを出しますか。まずはランナー出てほしいな、うん、いい当たりだけどレフト正面の当たりでしたね。で片柳くん、さあ頼むぞ、出てもらわないとね。これも当たりはいいけどセンターが落下点。さああとは栗原が魔物を放つかどうか、そこにかかってる。魔物がいる。ツーアウトから、まずは当ててくれ。マジかー、魔物発動せず。残念ながらここでチームは敗戦という結果ですね。いや、なかなか脳筋だけで甲子園制覇は難しいですね。では今回はね、ここまでさせていただいて、次回ですね、新チームでもう一回一からチーム作り直していきます。